こんにちは、ウィルツァーです。今回はですね、福岡から台北にちょうどいい時間帯で、直行便が飛んでおりますバニラエア、これの、セール商品が出てますので、そちらのご案内をいたします。福岡発が9時半です。で、帰りがですね、だいたい5時ぐらい、夕方のですね17時ぐらいの現地発ということで、朝行って十分楽しんで夕方ゆっくり帰ってくるということで、時間帯とてもいいです。今回ですね、特別料金が出ておりまして、最低価格が往復で1万800円からということになります。時期によって変動がありますので、最低価格はですね、この1万800円というのは3月の最低価格ですけれども、11月から3月までのお値段を出しております。詳しい内容はこの画面下のコメント欄の上に詳細ページを貼り付けてますので、そちらをご覧ください。諸税がですね3970円別途かかりますが、かなりお安い値段です。ただし、申し込みの期限、これがですね11月5日のみとなります。11月5日までに、本日までに申し込みの限定という形になります。申し込み購入まで、合わせてお願いしたいと思います。それから、最低価格に関しては座席数限定なので、それが終わりましたらですね、空いてる日を探すか、もしくは、その日ご指定の日でできるだけお安いものをご案内するという形です。私もですね一度、体験してますけれども、もう全然本当に LCC ではありますけども問題なくですね、もう日本の航空会社なので、国内線に乗っているような感覚なので、もう全くセキュリティ含めてですね対応も問題ないです。機内サービスも結構ですね面白いことをやってくれまして、ご家族連れなんかはですね一緒に写真撮りましょうかということで、スマホで写真撮ってくれたりもしますので、非常にフレンドリーでいいと思います。ぜひですねこの機会に、台北行き格安航空券、格安料金でお求めいただくと、非常にいいと思います。ホテルとかですね現地観光も扱ってますので、合わせて、お申し付けください。よろしくお願いします。